お見送りに出てきてくれたみーちゃん。まるちゃんはあそこで寝てます。出てきません。爆睡してます。みーちゃん、ペロペロ。水分補給、ペロペロ。みーちゃんも食べ終わったら言っとってくださいね。ビーコのみーちゃん。もういいですかみーちゃん。みーちゃん。BG さん。